皆さんどうも、ゆっくり霊夢です。今回もよろしくね、ゆっくり魔理沙だぜ。昨日の中国戦は本当に見どころの多い、初戦から最高の滑り出しだったね。なんといっても7ゴールですから、親善試合なんかを含めてもここまでのゴールラッシュは記憶にないですね。3次予選よりも相手が格下といっていい2次予選であってもシリア、ミャンマー戦などで記録した5得点が最多。親善試合を含めても2023年6月のエルサルバドル戦、2022年 E1 香港戦での6ゴールがカタールワールドカップ以降で最多。それを上回るゴールラッシュがワールドカップ行きがかかる3次予選の初戦で出たわけですから、最高の一言です。日本の武器になって欲しかったセットプレイから生まれた主将遠藤の先制ゴール。日本の攻撃の柱である左サイドで再三チャンスを作り、前半終了間際に大きな追加点を決めた三笘のヘディング。さすがのシュート精度で試合を決めた南野の2ゴール。MOM 級の活躍を見せ最後には自身もゴールを決めた久保。途中交代ながらそのスピードとゴールで存在感をアピールした前田大然。もちろんそれ以外の選手にもいくつもの見せ場があったわけだけど。昨日の試合で一つ挙げろと言われたら多くの人が伊東純也の復帰とプレーを挙げるんじゃないかな。本当それな、ですよ。復帰だけでも込み上げるものがあったのにゴールにアシストと大暴れでした。伊東純也が出場したのは後半18分。ピッチに入る前から埼玉スタジアムはこの試合一番の拍手に包まれ、伊東純也はプレーでサポーターにお返し、右サイドから久保が中央の伊東純也を選択すると持ち替えて思い切りシュート。このゴールを皮切りに、前田大然のゴールも伊東が右サイドから上げたクロスがアシストとなり、最後の久保のゴールも左サイドにポジションしていた伊東純也が相手を引きつけて久保へのパスから生まれたもの。途中出場して1ゴールにアシストはできすぎというか伊東純也ならこれぐらいはやって当たり前というか、言葉に困ります、わら。何にしても日本代表にとってこれ以上いないほど頼りになる男が帰ってきたことは間違いない。伊東純也も試合後のインタビューにて、やっぱりモチベーション上がりましたし、嬉しかったですし、ゴールを取ってやろうって本当に思ってました。応援してくださっている方々の声は届きましたし、力になったと思います。とサポーターの声が力になったとコメントし、続けて、結果にこだわりたかったので、ゴールできてよかったと思います。まだ始まったばかりなので次もしっかりと勝つことが大事。次に繋げられればと思います。とコメントし、ゴール後に一礼するようなセレブレーションを見せた点にも、自然に出た。はい、本当にありがとうございますと。今日の声援だったり、そういう風じゃないかなと思います。意図的にっていうか自然に出た。感謝の気持ちを伝えたかったので、ああいう形になりました。と最後まで現地サポーターやここまで応援してくれたファンへの感謝を忘れず、悔しい時間もありましたけど、チームでうまくやって、代表ではうまくコミュニケーションを取れてたんで、最終予選からしっかりやるとなってたんで、そこをしっかりできればいい。ここからの戦いに目を向けていた。最高の形での復帰になったね。現地サポーターもテレビの前のファンも本当に嬉しかったと思うんですけど、それ以上にピッチにいた選手やベンチの選手、皆が喜んでたのが本当に印象的でしたね。伊東純也もゴールについて語る際に、喜ぼうと思ったらみんなが周りにいた。さっき映像を見たらベンチのメンバーも喜んでくれていた。周りの人が喜んでくれて、より自分も嬉しかった。とその様子について語っており、途中出場という起用をした森保監督も、まずは彼の代表復帰をサポーターの皆さんが温かく迎えてくださり、期待しているという雰囲気を作ってくださり、彼もチームもいい雰囲気でプレーできたと思います。とサポーターに感謝、そして結果で応えた伊東純也には、攻撃的なサイドからの崩しの部分が我々の大きな武器であるということをプレーと結果で示してくれた。存在感だけでなく数字もしっかり残し、ヨーロッパで生き抜く、結果にこだわるところを今日の試合もやってくれた。と絶賛、JFA のトップである宮本会長も伊東復帰について、すごく温かく、伊東純也選手の帰りを、お客さんが待ってくれていたんだなと。しかも点数が入った時のチーム全員の喜びであったり、またアシストも生まれてよかったと思います。と同じく喜んでいた。復帰の時から多くのメンバーから伊東純也の復帰について喜びの声も上がっていたしね。菅原に至っては一緒に寝たいという独特の表現で喜んでましたね、わら。そうだね。菅原以外でも例えば南野は、純也くんの縦への突破の脅威はすごいですし、ドン引きされたシチュエーションでもチームとしては助かります。帰ってきてくれて嬉しいです。と局面を打開できるこの能力を称賛しており、伊東純也と右サイドでポジションを争う可能性がある久保も、単純にレベルの高い選手が帰ってきて、チーム内で競争原理が働くと思います。僕としても気が抜けない、ライバルでもありますから、
手強い選手が復帰したということは刺激になっています。と歓迎。いずれにしても伊藤純也の復帰が日本をより強くしたことは間違いないだろうね。より強くしたというか、本来離脱する必要があったのかというところから問い詰めたいですが。まあ、そこについても言いたいことは山ほどあるけど、言い出したらこの動画で収まらないからね。ですね、中国戦の大勝を祝いましょう。それ以外だと注目したいポイントはありましたか？ベンチ入りした中でスタメン、途中出場の選手を整理して、出場機会がなかった選手を挙げていくと。ゴールキーパーを除けば右サイドバックの菅原、左サイドバックの中山雄太。このあたりはシステムな問題だというのはあったとしても、左サイドの中村敬斗、ミッドフィルダー鎌田、フォワード浅野といずれも実力者揃い。スタメンのメンツじゃなくて、出番がなかった選手で層の厚さが実感できますね。その中で A 代表デビューを飾ったのはパリ五輪組のディフェンダー高井。中国戦の前日に誕生日を迎えており10代でのデビューは叶わなかったものの、やってやろうというか、伸び伸びやろうかなと思っていました。点差もあった中、普段通りできた。と二十歳になったばかりの若者が A 代表デビューを飾ったとは思えない堂々としたコメントを披露。実際に、高井は3バックの一角に入っても問題なさそうでしたよね。相手が中国だからここで評価するのは時期尚早という感じもするけど、本人も試合の出来について、プレッシャーもなかったので、あれくらいやらないといけないもっと高められるところが必ずある。もっともっと出場したいと思うし、もっともっと自分のレベルを上げていきたいなと思います。と満足する様子は見せず、次のバーレーン戦についても、アウェイで気候もすごく難しいと思うし、より良い準備をしていきたいと思う。と気を引き締めていた。今回は冨安、伊藤博樹といった万全ならば出番のあったであろうこの二人が不在。森保監督もディフェンダー高井については、すごく落ち着いていて、もちろんパリ五輪世代だということは承知していましたが、非常に落ち着いたプレーでチームの活動にスムーズに入ってこれているので、二十歳とはあの落ち着きからは感じられない。とびっくりした様子で、今日もピッチに送り出す時もすごく笑顔で、普通なら顔が引きつるところだよなと思いながら送り出しました。昨日一昨日まで19歳だと思っていなかったです。とジョークを交えて高井を称賛。実力者2名不在を感じさせない試合内容だったね。バーレーン戦でも出場機会があるかもしれないですし、中国戦ではベンチ外だった望月ヘンリー博樹にも期待ですね。中国戦では望月ヘンリー博樹、長友、旗手、細谷がベンチ外だったけど、いずれも活躍を期待させる選手ばかり。森保監督がどういったメンバーで2戦目に挑むかも期待だね。中国戦は3バックで行くという、良い意味で期待を裏切ってくれたと思いますしね。ここまで2連敗中という難しい初戦を日本の実力を信じて攻撃的な姿勢で臨み、最後までそれを貫き通した。森保監督に拍手を送りたいし、応えた選手たちにも拍手。そして伊藤純也に大きな声援を送った現地サポにも拍手。最高の形で入ったワールドカップ3次予選、次も当然期待したいね。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いします。コメントやいいね、励みになるぜ。